そしてこちらに県と仙台市の支援策をまとめました。まずは今お伝えしました仙台市の取り組みを見ていきます。仙台市は秋保作並にある温泉宿など16の宿泊施設で利用できる1人3000円のクーポン券を発行し、昨日から申し込みの受付を始めました。対象は仙台市民で1000人限定です。使用できるのは7月下旬から10月末を予定しています。さらに9月になりますと1人1泊5000円の宿泊割引などの支援策も実施する予定です。宿泊先は市内全域に広げ、対象も今後の感染状況を見ながらですが、東北や全国に拡大する方針です。続いて県を見ていきます。県は現在開会中の6月議会にこちらの2つの議案を提出しています。で、まずは1つ目こちらです。来月上旬から開始予定のものになります。一人当たりの宿泊費の半額を補助するもので、旅行代理店が商品を作り県が認めたものに限ってです。そしてこれは国が検討を進めている GoTo キャンペーンの前にあたる来月上旬から始まる予定です。そしてもう一つは20室以下程度の小規模の宿泊施設、こちらが対象になっているものです。開催の時期は9月上旬を予定しています。こちらも1人当たり1泊5000円を補助します。県では県内の宿泊観光事業者を支えるためにもいち早く対応していきたいとコメントしています。